こんにちは。私はおもちゃの開発者です。見たこともない新しいおもちゃを作りたいという夢を持って9年前におもちゃ会社に入りました。入社した頃は新しいアイデアを毎日たくさん考えて上司に提案していました。しかしいつもこう言われました。これが売れるというデータがあるのか。市場データを分析して商品を考えろ。データデータデータ。そこで私は市場データを分析して商品を考えました。その途端新しいことを何も思いつかなくなったんです。出てくるのは何かに似てるものばっかり。だんだんとアイデアが出なくなり、考えることも嫌になって苦しくて、最終的にこんなに痩せてしまいました。はい、そうです。皆さんも似たような気持ち、経験があるんじゃないでしょうか。上司が苦しい、データが苦しい、考えるのが嫌になってしまう。今私はデータを捨てました。新しいおもちゃを作るのが夢なんです。そして今代わりにしりとりというゲームを使ってアイデアを考えています。今日はこの発想法をご紹介したいと思います。しりとりとはリンゴ、ゴリラ、ラッパというように最後の文字を頭につけた言葉を順に言っていくゲームです。日本語も英語も大体一緒ですね。このしりとりを自由にやっていきます。猫、コーラ、ライブ、ブラシ、なんとかなんとか。ランダムな言葉がたくさん出てきます。その言葉を自分が考えたいものに無理やり結びつけてアイデアを出していくんです。例えば私の場合考えたいものはおもちゃなので、猫のおもちゃなんだろう。高いとこから一回転して着地する猫のおもちゃ。コーラのおもちゃなんだろう。コーラを銃で撃って相手をベッタベタにするおもちゃ、くだらないアイデアでいいんです。どんどん出していきます。そうするとアイデアを出せば出すほどいいアイデアも必ず出てきます。例えばブラシ、歯ブラシをおもちゃにできないか。例えば歯ブラシとギターを合体させてジャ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 磨きながら演奏ができるおもちゃ。歯磨きが嫌な子供が歯磨き好きにならないかな。帽子をおもちゃにできないかなと。ロシアンルーレットみたいに一人ずつこう帽子をかぶっていって、誰かがこうかぶった瞬間に頭を突き破って凶暴なエイリアンがあーって出てくる。これホームパーティーとかで需要がないかな。このデータとにらめっこしていては絶対出てこないアイデアがどんどん出てきます。実際この梱包材のプチプチの壊れやすいものを包むこれをおもちゃと結びつけて無限プチプチというこの好きなだけ指でプチプチできるおもちゃ生まれて、これ大ヒットしました。これデータと全く関係ありません。これプチプチするだけなんですけどすごくいい暇つぶしになるんで今日一日会場の皆さんで回して遊んでくださいね。暇つぶし、はい、ね、はい、とにかくくだらないアイデアをどんどん出すです。皆さんくだらないアイデアをたくさん出します。分析に基づいて狙うところが分かってしまうとそこを狙いすぎるあまり新しいことが出なくなります。そうではなくて狙うところが分かっていても目をつぶってダーツを投げるように自由にアイデアを考えるんです。そうすると必ず真ん中に近いところに当たります。1個ぐらいはそれを選ぶんです。そうするとそのアイデアはニーズがあり、かつ新しいアイデアになる。そういうやり方です。これはしりとりじゃなくてもいろんな方法ができます。ランダムな言葉を集めればいいんです。辞書をパラパラとめくって言葉をランダムに集めたり、例えば適当な2文字を検索して出てきた結果をこう拾ったり、お店に行って商品の名前をどんどん考えたいものに結びつけていくというやり方もありです。ポイントは自分が考えたいジャンルの情報を集めるんではなく、ランダムな言葉を集めることです。そうすることで頭の中にこの連想の材料が、いろいろな連想の材料が集まって、それが結びついてアイデアがどんどん出ます。この方法の最大の利点はイメージの連続性です。言葉を順番に考えていくわけなので、前に考えていた言葉のイメージが残ってるんですね。それが勝手に後々結びついてくるんです。無意識のうちにライブとブラシが結びつき、ルーレットと帽子が結びつき、これ自分でも気づかないんですね。で、思いもよらないアイデアが出てくると。この方法はもちろんおもちゃだけでなく、本やアプリ、イベント、
あらゆる企画の発想に役立ちます。ぜひ皆さんに試していただきたいです。データから生まれる未来もあります。しかし私はこのしりとりというたわいもない遊びから皆さんが想像もつかなかったワクワクする未来を作ってくれることを期待しています。どうもありがとうございました。